ああ見ましたね、スクエア兵庫。これスクエア兵庫結構ファンが多いみたいで、非常にリクエストが多かったです。あ、そうですか。今夜の俺たちじゃねえんで。品川隆一さんですね。危ないからどいてろ。ボンカレーの宣伝にどうせ捕まるんだから。品川隆一さんね、近衛純四郎さんというのは松方弘樹さんのお父さん。そういうことは目黒祐樹さんのお父さんですね。僕はこの近衛純四郎さんの立ち回りが好きでね。そう、やっぱりわかる。この人は、この人は最高でした。最高ですよ、やっぱり最高です。あの塚がね、特別注文で長いんですって。構えた時の形がね、普通の人と違うんですよね。